怠けながら痩せる、私の好きな言葉です。皆さんこんにちは、怠け者の健康美容チャンネルの星川です。いつも高評価コメントありがとうございます。最近朝晩寒いですね。こんな寒い日はなかなか布団からは出られない、ついつい二度寝してしまう、休みの日は全然動かない。確かに寒い日は布団にくるまっているのがめちゃくちゃ気持ちいいですが、そのままの生活を続けていくと危険です。筋力は低下し、骨も弱くなり、血液やリンパの流れも悪くなる。こうなってくると代謝の低下で体はどんどん太るし、骨に刺激が来ないので骨が弱くなり骨粗鬆症になってしまう。外に出て太陽の光などを浴びていないと骨を作るビタミン D が体で作られなくなり、骨がどんどん弱っていくんです。血液やリンパの流れも悪くなると手足の冷えや体のむくみ、体にとって悪いことばかり起こってしまうんです。なのでそんな時は楽して痩せる怠け式、寝ながら足踏みで楽々痩せていく方法をお伝えしていきます。最後までお見逃しなく。では今から楽して痩せる怠け式足踏み体操でぺたんこお腹にしていきましょう。それでは仰向けで寝てください。ではこれから足踏み体操を行っていくわけですが、今回行うのは6種目行っていきます。10回ずつ動かしていきます。では皆さんご準備はよろしいですか。いきます、せーの、スタート。はい、ではまず砂すき踏みから行っていきますよ。いきますね。はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。 OK です。では次2つ目に行ってみましょう。でいきますね。せーの、スタート。はい、いきますよ。はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。うん、皆さんいいですね。次は3つ目でいきましょう。ではいきますよ。せーの、スタート。はい、でこのまま1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。 OK です。では次は4つ目にいってみましょう。いきますね。せーの、スタート。いきますよ。はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。 OK です。次は5つ目に行きましょう。では行きますね。せーの、スタート。はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。 OK です。では最後の6つ目でいきましょう。ではいきますよ。せーの、スタート。いきますね。はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。
7、8、9、10。 OK です。皆さんお疲れ様でした。今寝ながら体を動かしたら、このお腹あたりが熱くなったかと思います。特に寒くなってきた時に体を動かす方が基礎代謝が上がりやすくなるので、夏より冬の方が実は痩せやすかったりもします。なので家でゴロゴロしている方は怠けながらでいいので、布団の上でこの怠け体操を行ってみてください。初めはあまり変化がわからないかもしれませんが、継続していくと必ずその変化に気づくはずです。なので何回もこの動画を見ていただいて繰り返し行っていきましょう。皆さんにお知らせです。こちらの動画も一緒に行っていただければ、さらに脂肪燃焼効果が高まっていきます。なのでぜひ一緒に行ってみてくださいね。この YouTube を見ている方からコメントをよくいただくんですが、もっと皆さんでこのチャンネルを盛り上げていきたいので、どんどんこの下にあるコメント欄にコメントを残していってください。そして皆さんで情報を共有して、お互いに高め合っていきましょう。そうすれば皆さんのやる気もアップして、一人で頑張っていることがなくなっていきます。なので皆さんでどんどんコメントを盛り上げていってください。皆さんのコメントをお待ちしています。運動はできてるけど食事制限をどうしたらいいかわからへんというそこのあなた、 YouTube のチャンネル名の横にあるメンバーになるを押していただいて、怠け者の健康美容チャンネルの公式 LINE アカウントに登録していただければ、お食事に関することはもちろん、その他ダイエットについてのご相談などお受けすることができますので、自分じゃわからないという方はぜひ登録してくださいね。体操も頑張ってやってるけどあんまり変化ないなぁという方は、当院のホームページから LINE 公式アカウントに登録していただき、そこから当院に直接ご来院ください。そうすれば直接お悩みを聞くことができて、お体の悩みを解決することができますので、ご連絡お待ちしています。外で運動するのがめんどくさい、ハードな運動ができない、少しだけ体を動かしたいという方は、このチャンネルの体操エクササイズを行っていただくと、体が動かしやすくなり、血液やリンパの流れも良くなって、体の代謝も上がり、どんどん痩せやすい体になっていきます。ぜひ私と一緒に体操をしていただいて、より美しい体になっていきましょう。では最後までご視聴ありがとうございました。それではまた。